ちいいね。気持ちいい。涼しいわ。こんにちは、アナナファミリーです。今日は長野県の駒ヶ根市にやってきました。涼しいね。あ、でもちょっと日が出て暑くなってきてるよ。ちょっと暑いね。ちょっと暑い。でも風が吹くとすごい涼しいです。爽やかだね。名古屋の湿気とは違うね。はい。ではちょっと川遊びしたいと思います。行くぞ。レッツゴー。ゴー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 。いけいけ。冷たい。めっちゃ冷たい。水がきれい。水きれいだね。関原の輝き。ご覧ください。ものすごく高いところまでやってきました。まだキャンプ場までたどり着いてません。天空の、もう雲の中入っちゃうねこれ。天空のキャンプ場です。これ先か。宮田高原到着しました。来ました。涼しい。標高1600メーター宮田高原キャンプ場です。今日はこちらの小屋で寝泊まりしたいと思います。はい、お邪魔します。お邪魔します。はい、不細工なんですけど、普段あんまタープ張ったことないんでちょっと変な格好になってますけど、一応タープ張って下でちょっと焚き火と調理をしたいと思います。自分でできる？あれ？ちょっと押す？ちょっと押していい？はい。これちょっとしか揺れない。だってちょっとしか押してないもん。もっと押すの？大丈夫？落ちない？これちゃんと持ってるから。いくよ。ほら。どうや？シューシュー。どうですか？いいですます。面白い？すごいね、よかったね、ブランコあって。おーい。池がある。よいしょい。池がある。ハイジ。髪の長さが違う。ハイジ。ハイジ。おーい。はーい。話してよ。やっほー。やっほー。やろー。楽しい。すごいね、このブランコ。ハイジのブランコだ。じゃあ巻き割りしていきたいと思います。ものはこれ。ハスクバーナー。巻き割り台はこれ。オリジナルいただき物廃材。
くないかこじってるとこ甘い。座ってちゃんとお茶飲んで。そう。どうぞ。暑かった。ママちょっとフーフーして。美味しそう。食べてますね。ママが焼きました。いいね。CM 来るぞこれ。うまい。トウモロコシを食べながら炊くご飯、美味しくなりそうだね。あー、煙が、目が。どこ行くの？公園。お、ちょっと霧生えてくるかもしれない。霧晴れるかもしれないよ。ほら。晴れてきた。ハゲてきた。やめて。この辺も落ちりゃいたいとこ。どうしたの？めっちゃ息切れてるやん。少し霧が晴れてきました。向こうが見えるね。向こうのアルプスかな、何アルプスかわからないけど山です。いやー、空気がうまいよ。夜景がねちらっと見えそうで見えない。あ、また雨降ってきたかな。見えるかな。ごちそうさまでした。終わっとるやないかい。いただきます。いただきます。チャンネル登録お願いします。父の動画で見てください。バイバイ。See you! グリーン